どうもタムヤンでーす。天外魔境2実況プレイ続きやっていきたいと思います。前回までの天外魔境2、こちら前回弁天様に会った後、死神将軍を倒して最初の聖剣を手に入れました。なんか剣技みたいな、覚えたよね。あ、奥義か、覚えました。そして聖剣ね、ゲットしたので暗黒乱を切ることができるみたいですよ。なんか聖剣のが話しかけてきたんですよね。あの飛騨の高山の暗黒乱に行けと。どうすればいいんでしょうか。歩いて戻らないといけないのこれ。脱出はなさそうだね。羽衣も行けんのか。ここでは使えないよね。さあ出口まで戻ってきました。おー、敵はね出てきませんでした。早速行きましょうか。羽衣犬山町かな。まずは休みましょう。いや、よく頑張りましたよ。やっぱ歌舞伎團十郎ってのは嫌なとこもあったが大した男だよ。この町を出るときに町中の人に世話になったって金をばらまいていきやがったぜ。あ、そうなんだ。ちょっと情報収集しようか。税金を取り戻されたそうじゃが、もう高山の暗黒乱は切られたか。こんなところで何やっとんじゃ。はよう高山へ戻って暗黒乱から村の衆を解放してやらんか。まあそうなるよね。はい、まずは休んでセーブしておこう。いってらっしゃいませ。セーブしておこう。そしてセーブ、なんかねコメントいただきましたか。これ忘れてましたね。ランボタンでロックできたんだったよね。使っていきましょう。道具やかな。歌舞伎の大盤振る舞いに間に合わなかったのかい。そいつはかわいそうだから一両分けてやるよ。なんだそりゃ。それじゃ足んねえってのかい。一両恵んでもらったぞ。現在地、あ、外出てからか。城を倒すなんてさすが火の一族の勇者ね。口ばっかりの歌舞伎とは大違いだわ。まああの男のおかげでお金が儲かったからいいけどさ。なんか報告みたいなのないのかな。お殿様に。お殿様奥の方にいたかな。よくぞ鬼骨城と根の者たちを倒してくださいましたな。おかげでこの国もなんとか平穏な生活を取り戻せました。雇い入れた兵もみんな元の仕事に戻っていきました。ありがとうございます。え、この人を殿様だったっけ。あ、殿様いましたね。この旅の働きあっぱれであった。褒美の金はすでに歌舞伎殿に預けたぞよ。え、なん、どういうこと。大金じゃ、仲良く分けるがよい。礼などいらぬぞよ。あって、私もらってないけど。歌舞伎のやつやりやがったな。あー、歌舞伎様、歌舞伎様じゃなかった。万事丸様、これからも頑張ってくださいね。歌舞伎のやつ大歌舞伎打ちやがったな。あいつ自分が倒したことにしてお金せしめやがったな。最悪なやつだあいつ。もう仲間にしてやんねえぞ。やってくれましたね。でも歌
歌舞伎仲間にしたいよね。どこに行ったかとかなんか情報ないのかな。ちょっと聞き込みしてみましょうか。暗黒ランを切れるじゃろ、早く高山へ。みんな高山へ行くように言ってるよね。他にはないのかな。城の屋根の上から小判をばらまくなんて、さすが歌舞伎様。一体あんな大金どこに隠してたの。私からせしめたんだよ、王様、殿様のね、報奨金を全部使いやがって。あいつ若い女子の方ばかりに小判を投げておった。他の者の目はもごまかせても、わしの目はごまかせぬわい。そうなんだ。西の伊勢国にも咲いとるそうじゃ、暗黒ランね。他にはなんか情報なさそうだね。行きますかね。はい、地図見ましょうか。現在地、尾張の国でございます。戻らないといけないんだよね。ワールドマップ、お手製ワールドマップ、こちら現在尾張なんで、下の国に戻らないとだよね。すっかり忘れました。どうやって戻るんだったっけ。北の方行くから、こっから北東かな。やっと、もう強くなって12段だから倒せんじゃないの。おお、2発で倒せたぜ。ここより南西歩いてすぐっていうか、ここだよ。あ、これが助けてたもれ。あ、喋れるんだ。タイ君、マロは悪くないって言ってるよね。人物相関図め更新しておきました。こちら根の一族、タイ君がボスと思う、一瞬でも思った私がね、大間違いでした。雑魚キャラでしたね。さあ戻ろうか。あのなんか飛んでいく術は使えないからね。宝箱復活してるんだね、戻ってくると。っていうか空っぽだけど。意外に早かったね。飛騨の国、暗黒ランどこだろう。あ、ちょっと待って、まずこの、剣法を使いたいね。ベニマルザン、どうなんだろうこれ、使ってみようか。電光石火、間違った。電光石火いいじゃん、全体攻撃いいね。で、地図確認しましょう。飛騨の国、現在地こちら。どうなんだ、どこの、さっき一瞬見えたね、ほらすぐ近くに見えました。あ、1グループに攻撃か。 OK、 まあ通常攻撃できるかな。戦闘がスピーディーで楽しいよね。さあこれどう、赤色の小さな花がついた暗黒ランの根が道を塞いでいる。え、使えるのこれ。これはダメっていうことか。違う色でないと。
開けれないということか。どこで見れるんだろうね。まあ、憲法の種類でわかるっていうことかな。OK、 じゃあ北の箱に行けばいいのかな。確かなんか北の北にも暗黒欄ありましたよね。くまなく探してみたいと思います。っていうか素直にね、高山村に飛べばいいのか。行こう高山村へ。これか、色は合ってたね、赤。さあどこだ、ちょっとセーブしとこうか。ああ家族も家もなくなっちまった。俺はこれから何のために。くじけてるやん。あ、いた、でかいのいるぜ。万事丸は暗黒乱の前に立った。聖剣放水院紅丸を握りしめて目を閉じた。聖剣がかすかに震え始めた。万事丸の心臓の鼓動と剣の波動が少しずつ共鳴していく。今だ、すっげえジャンプできるんだ。我が道に敵だ。お、かっこいい。マンジバルは聖剣放水ベニマルで1本目の暗黒ランを撃破した。残りあと6本。やったー、これでこの村生き返ったかな。まあでもね、被害が大きすぎるよね、被害の範囲がね。我が道に敵なしか、あんたを見てるともう一度やり直せるって気がするぜ。これから苦しい時には我が道に敵なしって100回唱えて頑張るよ。嬉しいこと言ってくれるじゃないか。さあ情報収集しましょうか。体がだるかった原因ってあの暗黒乱のせいだったのね。ありがとう万事丸さん。いいってことよ。お団子はどうですか。そば団子、まあ買っとこうか。はい、どうも。勧められたらね断られないタイプです。道具とかはそんなに変わってないのかな。うん、そんなに強いのはなさそうだね。両親のなた攻撃力15。他の国にも暗黒乱が咲いたそうだが、一体何本くれあんのかね。あと6本みたいだよ。ところどころ傷ついてるよね。道具屋なんかあるかい。風の道具も持ってたな。清涼感、はい、どうもありがとう。回復ちょっと買っとこうか。恋の耳かきはどうすりゃいいの。預かり所に預ければいいのか。甘露丸と清涼丸買っておきましょうか。状態回復ね。 OK、 恋の耳かきはもうそんなね、プライベートな時間の時しか使わないんじゃないのか。ひどく壊れてるけど中入れるのかな。家の中はボロボロだ。はい、預けておきましょう。預ける道具、恋の耳かき。あとは食べるもんばっかりね。預ける巻物も預けられるんだね。もういらなくなった巻物を預けとく感じか。持てる数に限りがあるんでしょうね。
狩りの槍2つ持ってるんだよね。預けとくか。お金に困ったら売るか。ね。はい。OK。お金も預けとけんのかな。持ち金700両。まあちょっと500両ぐらい預けときますか。はい、預けておきまーす。便利だね。100両単位で預けてもらえるのもね、ドラゴンクエストのネネさんのとこより細かく預かってくれるね。さあ、これでどうなったんだろうね、暗黒ランが。こんにちは。今までの祭り車はもう使えんが、きっといつか元通りの、いや、もっと立派な祭りにしてみせるよ。あの根の一族っていうのは一体何者なんだ。うん、次の目的が分かんないんだけど、多分さ、あの止めてくれるの、ただで止めてくれるんだ、ありがとう、ありがとう。じゃあただでセーブしていくよ。だから赤い暗黒ランが通れるようになってるんでしょうね、地図で確認。それこそさっきの入り口のとこのんじゃないのかな。あとどっかにあったと思うんだけどね、まあ、越前に向かうとことか京に向かうとこにもあるけど、まあ南のとこからシンプルに行きますか。近い町にちょっと飛びましょうか。どこだろう、覚えてないから地図で確認しよう。ここだね、来たかったのは。ここから南に行きましょう。敵出てくるなら出てこいよ。敵強くなったりしてるのかな。南城門と西は案内ないね。あ、ここだね。あ、さっき暗黒ランがあったとこが通れるようになってる。ここは初めて来ますよ、皆さん。地図で確認。ここから西に行く。何があるんでしょうか。ワールドマップで言うとこちら。飛騨の、まあ、京のさらに南だから、尾張は行ったから伊勢かな。私の分かりづらいワールドマップで言うとね、伊勢だね。いや、全然伊勢行けないじゃないか。なんだよ。いおりがあったわ。天狗のいおり。お前さんの切った暗黒ランな。ただでっけえだけの花じゃないぞ。とんでもないものを呼吸してんだよ。昼は人間の悲しみとか、怒りとか、絶望とか、そういう激しい感情の高ぶりを、あの花は吸いまくる。そしてどこかで覚醒しようとしている。読みに送ってやがる。日が暮れると今度は逆だ。夜は読みの気を吐き出すんだよ。そいつがクセモンで、目の一族にとっては興奮剤みたいなもんらしい。花から命を捨てるような尋常じゃない戦い方しか目の連中ができないのもそのせいなんだろうぜ。さあ、カゲロウの巻物だ。暗黒ランを切りまくって読みを焦らせてやんな。急げよ、やつもすぐでかくなるぜ。新しい巻物だ。敵弱体化。5もかかるのか。技5。何なんだろうね。まあ一回試してみたいけどね。はい、じゃあ他に行く場所があるんだろうね。
あ、現在地ここ。どこだろう。とりあえず町に戻って今日に向かって行けるか行ってみようか。あ、ごめんなさい。早速戻って摩瀬村かな。ここから西に行ってみよう。こっちかな。もう暗黒蘭がなくなってるから元あったかどうかね確認できないけど、西藤原峠越えれば京の国、東水車の摩瀬村、水色の小さな花がついたアンククランの根、ね、なるほど。これなんか覚えといた方がいいかもね、アンククランの根、ね、の位置をちょっとメモしておきましょう。はい、メモしました。こちら天外魔境2暗黒蘭の根、7つの聖剣をねまず右上に書きました。赤の暗黒蘭はもうね、切りましたので、今までちょっとメモしてなかったよね。あの暗黒蘭がフィールドマップにあったらねメモしていきたいと思います。飛騨の国摩瀬村の西、水色ということでメモしていきましょう。ここね、京につながる道なのかな。あとね、一回戻るか。どっから行けばいいのかな。摩瀬村近いけど、南終わりに戻りたいと思います。終わりからあったと思うんだよね。赤の通れるとこね。はい、終わり戻ってきました。伊勢に行けるんだよねこっからね。ちょっと西に行ってみるか。まずは犬山城。宿屋一回泊まっておきますか。はい、どうも。伊勢に向かおうじゃないか。3つ目の国セーブしとこう。ロックを忘れずに、地図もう一回見まして、あ、この南だね。もうちょっとね、まあくまなく歩きたいけどね。西鈴鹿峠越えれば伊勢の国、この辺にあったんじゃないか。ほら、ここ初めてじゃない。どうだろう。鈴鹿峠、あ、なんだ、出たー。おい、こら、まんじまる、よくも俺様に断りなく暗黒蘭を切りやがったな。いやいや、こっちが言いたいよね。あの暗黒蘭はな、俺様の盆栽だったんだよ。なんだって。いつか暇つぶしにちょん切ってやろうと思ってたんだよ。それをおめえが切っちまうもんだから、俺様の女どもがすっかりおめえにのぼせちまいやがったぜ。女を返すなんても耳っちいことは言わねえがよ、このままおめえを野放しにするといかにもおめえがすげえやつのように世間様が誤解しちまう。それは許せねえ。だから俺様はおめえについていくことにしたぜ。お、
仲間になってくれるのかい？純金と石ころが並んでりゃどっちがすげえかはっきりわかるってもんだろ。もちろん俺様を連れていくな。ああよろしく頼むぜ。お金は返してくれるんだろうね。当たり前だ。当たり前だって言ってる。マンジバル、俺様の足を引っ張るんじゃねえぞ。それから俺様に指図はするなよ。俺様は自分の好きなように生きるぜ。うわ、めんどくせえやつだな。また笑いしてるよ。歌舞伎が仲間に加わってしまった。なんか良くないことが起こったみたいに言われてる。おお、マジか。歌舞伎よ、どんな強さなんだ歌舞伎。あ、恋の、恋の耳かき持ってるの。ヒゲ悪態大見えとかあるよ。どんな戦い方か全然わかんねえな。ちょっと一覧で見ないとわかんないね。万事丸と比較して、体力は歌舞伎の方が上、守備力万事丸の方が上、攻撃力、あ、万事丸よりあるじゃん。素早さめちゃくちゃ早いね。そして13段で1個上じゃないか。巻物はちょっと気になるね。巻物チェックしようか。これ渡したりできるもんね。巻物、氷系の攻撃、万事丸は使えないってことか。これどうなんだろう。歌舞伎、あ、若草は使えるのね。若草2つ欲しいよね。じゃあね、なるほど。あんで術はどれくらいあるんだったっけ。万事丸、あ、技か。あ、技45もあるんだ。すげえ。これはありがたいね。旅の方ですか。ここは尾張と伊勢の国境の鈴鹿峠です。一服してってくださいな。ちょっと情報収集しましょうか。伊勢では炎が油紙を舐めるような勢いで密林が広がっているそうです。このままでは国中が密林に埋没してしまいますわ。暗黒乱がはびこってるってことかな。あんた伊勢の国に行くのかい。伊勢の国じゃ暗黒乱、あ、そうなんだ。やっぱり密林城とかいう気味悪い城も現れて、てんやわんやの大騒ぎだぜ。望むところですよ。川沿いに西に行ったところに忍者たちが住む伊賀の村があるんだ。ああ、伊勢といえば伊賀の村。世に隠れ住む連中だが、その気になりゃジパングをひっくり返すこともできる屈強の一族だからな。根の一族なんて伊賀忍者がやっつけてくれるよ。そうだったらいいけどね。忍者は敵から身を守るために風変わりな屋敷に住んでいます。屋敷の中には表の戸からではなく別の場所から入るようになっているらしいですわ。あー、入り口がちょっと特殊なのかな。入らせて。よし、なんか武器とか売ってないかな。旅のお供にお団子。あ、戻り石ってなんだ。迷宮脱出、あ、これ欲しい。200両しかないけど、ちょっと1個買っとこうかな。歌舞伎に持たしとこう。これなんだ、鹿革の靴。どうなんだろう、持ってる装備との違いがね。鹿革の靴、まあやめとくか。お兄さん、火の一族って知ってまっか。なんや、伊賀の忍者が必死になって探しとるそうですぜ。人目を嫌う忍者たちが進んで会いたがるとは、よほどお偉い人たちなんやろな。我々のことかい。暗黒乱が咲いてからというもの、伊勢の国にピンク色をした竜巻が現れ、あー、次、赤の次がピンクなのかな。次の暗黒乱はピンクかもしれないね。
はい、ということで今回はここら辺で休みたいと思います。なんか売ってないかな。あ、百名眼って何、さらに体力回復するのかな。結構高いね。まあお宝で手に入るかもね。万事丸さん、もしもの時は私に看病させてね。他の女の子のところに行ったりしちゃダメよ、約束よ。多分息絶えたらここに戻ってくるんでしょうねということで新たな仲間が増えました。次回もお楽しみに。さよなら。夢見たいですね。